ここは南シャチバナナ畑擁壁沿いのタイベジタブルバナナの大きな家族なんですが、このフェンスに絡まってさらに出来予定の株の上の方の葉っぱにまでツタが絡まっていたので、今このようにカットしに来たところなんですね。で、足元を見たらパイナップル苗が元気に越冬しているんですね。この放任アボカド苗の葉っぱのおかげで、おそらく無保護で無事越冬できたんだろうと思います。で、こちらを見たら巻き葉の枯れた先っぽが見えたので、上の方の葉っぱ、タイベジタブルバナナですが、を見たらこの前巻き葉シガーリーフの説明で、下のとは違うタイプのこの巻き葉の先っぽですね。この前のはですね、巻き物をこうスルスルと広げたら端の方にやってくるというタイプのものでしたが、これはですね、おそらく巻き葉の先っぽがそのままこの葉身の主脈、中麓とも言いますが、の先っぽだったものがこのように枯れたままぶら下がっているということですね。まあ、中央に来るのか端に来るのか、巻き葉がどう展開するのかを観察しながら、自分が栽培しているバナナでどういうふうに展開して巻き葉の先っぽがどこに行くか見てみるのも一興かもしれませんね。このツタはそちらの銀バナナの方にも絡みそうになって伸びていってたので、さっきカットしたんですが、ここはちょっとややこしいんですね。うちだけなら、だいたいこの擁壁の手前はですね、あれこれ処理してあるんですが、この擁壁の向こうの向こう側に根があるツタとか御用あけびの葉っぱの根などは放置梅バターの方から伸びてきてこっちに入り込んでくるんですね。そして毎年、まあ、あのようにですね、バナナ葉に絡みたがるんですよ。それで困ってしまうんですがね、向こう側のことはちょっと手出せないもんですからね、溝の掃除、溝があるんですが、溝の掃除とかはですね、まあ理由をつけてできるんですが、いろいろな植物の根っこを根切りでつっついて始末するというのはちょっとしにくいので、ツタが伸びてきて絡んだらカットすると、それぐらいしかできないんですね。まあ下から見上げても何がどうなってるのかあまりよくわかりませんが、タイベジタブルバナナ苗です。